2000年以降は、まあ、全世界がプロ化容認するということなんで、ようやく日本もですね、プロのリーグはないですけど、プロの選手が増えてきてですね、大変そのレベルが非常に上がった。日本ファンもファンの皆さんで、ね、非常に日本代表が強くてファンになられた。とにかく、まあ、代表が強くなればやっぱりそれだけのファンがつくということで、なんとか日本代表の持続の可能な限りですね、まあ、この強さを維持していってほしいですね。やっぱ日本っていうこうスポーツの、その発展の仕方っていうのは、その例えば1960年代ぐらいから企業がスポーツの面倒を見てっていうね、であとまあ大学のスポーツっていうのがちょうどうまいことバランスが取れてて、それが成功事例してるのはやっぱラグビーでして、で今回盛り上がったら当然日本代表が強いからなんで、でもそのスタイルを継承してるからあの強さができたんで、逆にプロリーグ機構なんかできてしまうと、今のは本当にこうバックアップしてる企業が非常にちょっとこういろんな意味で、まあ、矛盾とかね、いろんなことですしんどくなってくるんじゃないかなと思いますね、うん、だから今のままで日本代表をどう強化していくかということのトップリーグのファンや取り込んだ方がいいと思うんですけど、ラグビーも日本の文化として残っていってほしいな、うん。